バクラ。はい。あら。そうなんですね。そういったお仕事はもうある程度長いというか少し時間経ってるんですか？経験はあるんですか？いや、そんな長くないです。半年くらいです。なんか失礼ですけど、順位とか聞いてもいいですか？順位は一応ナンバーワンです。わー、素晴らしい。通りで素敵だと思いました。いやー、でも見えないですね。そうですか。はのぞみさんは、身長は知ってますか、自分の。151センチです。150？1です。か、151センチね。スリーサイズなんか知ってます？知ってます。あ、教えてください。上から83のウエストが57のヒップが85です。なんて言うんでしょうね、そのナイスバディ。ねえ。はあ。なんかこう自分磨きとかされてるんですか？自分磨きですか？でも一応してます。どういったことをされてるんでネイルサロン行ったり、すか？エうステん。サロン行ったりうん。してます。ですよね。いろいろね、自分をケアして、磨いてこそ、ナンバーワンですよ。ねえ。のぞみさんすごいな。そんなことないんですよ。でも、男性のお客さんですとか、まあ一緒に働いてる、ボーイさんも男性じゃないですか。いっぱい知り合うチャンスあると思うんですけど、そういう出会いって、経験はあります？付き合うとか。お客さんとかないですね。どうですか？従業員の方とかと。授業員もないです。ない。じゃあ今ちなみに彼氏は？今はいないです。そうですか。こんなに素敵なのにね。で、まあ付き合ってる人がいないでしょ？で、お客さんともそういう関係にならないでしょ？欲。性欲なんですけど、それはどこ行っちゃったんですか？どうなんでしょう。ありますか？普通にあります。お。じゃあその欲を満たすためには、普段は？自分でやったりとおー、もったいない。か。自分でやったりとか。じゃあ、まどめさんに質問です。エッチは好きか嫌いかって言われたらどっちでしょうか？好きです。お。じゃあ、オナニーは普段するじゃないですか。好きか嫌いかって言ったら？全然好きです。おお、それって別腹ですかね？別物？結同構違じ？いますよね。ああ、そう。それってのぞみさんなりに説明できます？説明難なんてしい？難しいです。でもやっぱこのエッチとオナニーは違う。と違いますよね。ってことは、いけるってことですかね？全然いけま す。いける人。中でも外でもいける。あら。素敵な体の持ち主ですね。じゃあ、中派、外派って言ったら、どっちでしょう。まあ、両方派っていう人もいますけどね。
え、でも割と両方かな。おお。割と両方。どっちも均一的に気持ちいいって感じですね。ああ。そっか。いいですね、いけるっていうのはね。そうですかね。へえ。じゃあ、今日は、いろいろとね、エッチなことを、撮らせていただきたいなとは思ってるんですけども、どうですか、今の心境は。今の心境ですか。ちょっと緊張します。緊張する、ちょっと恥ずかしい。恥ずかしいですよね。あの今からね、あ、お客さんとかはないですね。どうですか、従業員の方とかと。従業員もないです。ない。じゃあ今ちなみに彼氏は。今いないです。あらららららら、そうですか。ああ、こんなに素敵なのにね。で、まあ付き合ってる人がいないでしょ。で、お客さんともそういう関係にならないでしょ。欲、性欲なんですけど、それはどこ行っちゃったんですか。ああ、どうなんでしょう。ありますか。普通にあります。お、じゃあその欲を満たすためには普段はどういったことをされてるんですか。ネイルサロン行ったり、エステサロン行ったりしてます。ですよね。いろいろね、自分をケアして磨いてこそナンバーワンですよ。そうですね。ねえ。のぞみさんすごいな。そんなことないんですよ。でも、男性のお客さんですとか、まあ一緒に働いてるボーイさんも男性じゃないですか。いっぱい知り合うチャンスあると思うんですけど、そういう出会いって経験はあります？付き合うとか。ああ自分でやったりとか。おお、もったいない。自分でやったりとか。はあ。じゃあまどめさんに質問です。エッチは好きか嫌いかって言われたらどっちでしょうか。好きです。お、じゃあオナニーは普段するじゃないですか。はい。好きか嫌いかって言ったら全然好きです。おお、それって別腹ですかね。別物。あー、結構違いますよね。あ、そう。え、それってのぞみさんなりに説明できます。説明難しい。難しいです。でもやっぱこのエッチと、え、のぞみさんは、身長は知ってますか。自分の151センチです。 151? 1です。そうですか、151センチね。え、スリーサイズなんか知ってます。知ってます。あ、教えてください。上から83のウエストが57のヒップが86です。なんて言うんでしょうね、そのナイスバディ。ねはあ。え、なんかこう自分磨きとかされてるんですか。自分磨きですか。でも一応してます。キャバクラ。はい。あら、そうなんですね。はい。はあ。え、そういったお仕事はもうある程度長いというか少し時間経ってるんですか。経験はあるんですか。いや、そんな長くないです。半年くらいです。なんか失礼ですけど、
順位とか聞いてもいいですか？順位は一応ナンバーワンです。うわー素晴らしい。通りで素敵だと思いました。いやーでも見えないですね。そうですか、ね。